ありがとうございます。はい、皆さん一緒に手振っていただき本当にありがとうございます。 MPFB 初めて見るよって方いらっしゃいますか？いっぱいいらっしゃいますね、はい、ありがとうございます。じゃあここで私たちがどんな活動をしているか、はい、お話しさせていただきたいと思います。はい、まず私たちはですね YPS の PR 大使になっていまして、最近ですねどんな天気のなんて言うんだろう、後ろバックの方で天気予報、裏の方でですね、はい、私たちのミュージックビデオが流れています。はい、どんな天気分かるよって方見た時あるかな。あ、そうですね、県内の方は結構見ついてるかな、ね、と思うんですけど、はい、そして、私みちとんはですね、毎週金曜日午後4時から、FM 山形さんのリズムステーション FM 山形さんの、マジフラというラジオ番組のパーソナリティをやらせていただいています。ぜひ皆さん毎週金曜日4時からラジオを聞いていただけると嬉しいです。生放送ですもんね。はい、そう、生放送約3時間の生放送をしていますので、ぜひ皆さん聞いてみてください。はい、そしてね、その YDA さんなんですけど、私 PR 大使としてね、はい、いろいろ YDA さんの、夏市とか秋市とかにも出させていただいています。ぜひね YDA つけとくときっと私たちのそうですね、どこでは流れるんじゃないですか、はい、流れますので、ぜひ見ていただけると嬉しいです。はい、はい、アイドルコンテストなどにも出場していまして、私たちこの間はアイドル祭りというアイドル祭り2019という大会に出場して決勝に進み、優勝はすることできなかったんですけど、全国大会で決勝まで進むことができました。ぜひね、これから MPFB 少しでもいいなと思ってくださった方は応援していただけると嬉しいです。よろしくお願いします。よろしくお願いします。はい、皆さんに少しでも私たちのことを、ね、知っていただくために次私たちのオリジナルソングをご訪問させていただきたいと思います。こちら動画撮影も OK です。 SNS アップも OK ですので、ぜひ皆さん一緒に盛り上がっていただけると嬉しいです。それでは聴いてください、シークレットシークレット。
Thank you.